メグネ、あいつ一体何なの？あいつって？あいつよあいつ、メグネが連れてきたあの男。アナッチのこと？それよそれ、なんでメグネ、あいつだけそんな呼び方なの？昔からそう呼んでたから。言わなかったっけ？アナッチは幼馴染なの。それは聞いたけど、でもそんなの子供の頃の話でしょ。そんな呼び方してたらあいつ絶対勘違いするよ。大丈夫よ、タマちゃん心配しすぎ。それに別に私はアナッチがそういう風に思って。ああもうメグネは危機感なさすぎなの。いいメグネ、男はみんな狼なの。そんな風に気を許してるとペロって食べられちゃうよ。アナッチはそんなことしないって。アナッチ結構優しいしいい人だよ。タマちゃんもちゃんと話してみればわかるから。それがあいつの手なんだって。そうやって優しいふりして油断したところをパクってやるのが男どもの常套手段なんだから。大体あいつ最初から慣れ慣れしすぎるのよ。なんか当たり前の顔してメグネーの隣にいるし、そこはタマキの場所だっつーの。メグネーも注意しなきゃダメだよ。あいつそのうち、あ、ごめん胸かと思ったとか言ってお尻触ってくるよ。アナッチに限ってそんなことありえないってば。人の嫌がるようなことする人じゃないよ。そんなのメグネの思い込みだよ。あの手のタイプはね、外面はおとなしそうなふりして心の中は欲望でドロッドロなんだから。男どもはみんな一緒、あいつも例外なんかじゃないんだから。むしろ普通の男よりたち悪いに決まってるし。タマちゃんが心配してくれるのは嬉しいけど、あんまりひどいこと言わないでよ。私の大事な幼馴染なんだから。メグネーのその根拠のない信頼が一番不安だよ。根拠がないわけじゃないよ。小さい頃はよくいじめっ子からかばってくれたりしたし、喧嘩弱いくせに上級生相手に一歩も引かなかったんだよ。そんなのやらせに決まってるよ。みんなグルだったんだって。そうやってまんまとメグネーを騙したんだよ。ひどい言われようだね、私の思い出。あ、ごめんなさい、そんなつもりじゃ。そうだ、タマちゃんもアナッチと仲良くなればいいんだ。そうすればアナッチのこと分かってくれるはずだよ。そんなのやだ。絶対そうした方がいいって。アナッチならきっとタマちゃんにも優しくしてくれるしね。そうしよう。無理無理、あんなのと仲良くするなんて絶対無理。それはタマちゃんが誤解してるだけだってね。お願いタマちゃん、アナッチと仲良くしてあげて。それはやっぱ無理。いくらメグネーのお願いでも無理なものは無理。もしかして今の話聞いてた？あ、ううん、なんでもない。これから取材なんだけど一緒に行く？よろしくね。
私って結構ドジだって自覚はあるんだ。テストなんかでも慌てて間違えたり、うっかりミスがなかなかなくならないし、落ち込むな。私はこう見えても几帳面な A 型だから、整理整頓とかまとめ作業は得意な方なの。え、もしかして疑ってる？その顔は怪しいな。こんにちは、失礼します。報道部の三日月めぐです。ナオミ・サンダースさん、いらっしゃいますか？あ、メグ、ユウが来るの待ってた。取材へのご協力、感謝します。今日はよろしくお願いします。どういたしまして。サンダースへようこそ。え？サンダースって、ナオミさんの名前？すみません、どういう意味ですか？ソーリー、ミーの日本語ちょっとおかしかったか？サンダースはミーの名前だけど、チームの名前でもある。サンダースはチアリーディング部のチーム名ね。メグはこのチーム名のことどう思うか？とっても素敵な名前ですね。ナオミさんのチームでもあるって感じがして、一つのファミリーみたいです。ファミリー、その通り。メグ、ユーは今とてもいいことを言った。サンダースはミーのファミリー。アメリカにいるファミリーと日本のここヒメコのファミリー、ミーには2つのファミリーがあるね。このサンダースファミリーはチアリーディングで日本を元気にするよ。スケールの大きな目標ですね。あ、ところでナオミさん、もう一人同行している部員をご紹介します。よろしく。彼はカメラマンとして同行していますので、写真とか撮らせていただきますが、よろしいですか？ No problem。 ありがとうございます。では取材を続けさせていただきます。昨年同好会として発足し、今年になって部として認可されたチアリーディング部ですが、率直に今のお気持ちを聞かせてください。去年はミーとミサの2人しかいなかった。でも今年は1年生が3人も入部してくれたね。超ハッピーエキサイティング。3人には感謝する。だけどここからがスタート。バリバリ練習してプイプイ言わせるね。ゴーサンダース。それは頼もしいですね。先ほど日本を元気にするとおっしゃっていましたが、チアリーディング部の当面の目標をお聞かせください。サンダースはまだ部員が5人だけ、ビギナーも多いから大会に出るのはまだ無理。来年の大会までたくさん練習してスケールアップする。部員ももっとたくさんに増やす。そして大会に出場して優勝するね。目標はあくまでも来年の大会出場とそこでの優勝ということですね。そうです。その目標が達成されるよう私たち報道部も応援しています。ありがとうございます。メグはとても親切。こちらこそありがとうございます。では次の質問はナオミさん自身のことについてお聞かせください。ナオミさんはいつぐらいからチアリーディングを始められたんですか？そのきっかけなども教えてください。ミーは子供の頃体が弱かった。だから友達と外で遊べなかった。ほとんど毎日家の中。ダディやマミーに一生懸命お願いして時々は外で遊ぶ。でも夜に熱を出した。ミーの家族たくさん心配する。ミーも辛い。だからミーは我慢した。そんなに体が弱かったなんて今からは全然想像できないです。大変だったんですね。
おかげさまで今のミーがあるのです。ノープロブレム。はい、すみません。続きを聞かせてください。ミーの家の近くにハイスクールがあった。そこにチアリーダーがやってきたのです。いつもみんな TV のフットボールを見ていた。フロリダには NFL のチームもあります。ミーのファミリーも熱狂的なファンです。その TV でいつも見るチアリーダーをライブで見るラッキーなチャンス。ミーはダディとマミーにお願いしたね。そこで見たパフォーマンスは本当に最高。ベリーハッピーオンブリーバブル。ミーはあの時のこと一生忘れません。ミーはたくさん元気をもらった。チアリーディングのパワーに感激した。なるほど、その体験がきっかけになってナオミさんもチアリーディングを始めたんですね。イエス。最初は TV の前で一緒に踊った。みんな褒めてくれた。それから家の外でも踊った。少しすると全然熱が出なくなった。体も丈夫になった。ダディにお願いしてチアリーディングのスクールに通った。初めてチアのフレンドができた。みんな仲良し。チアリーディングにどんどん魅了されていったんですね。魅了？大好きになっていったという意味です。アイシー、そうです。チアリーディング大好きになったね。フレンドも大好き。ミーはそのままフロリダでチアリーディング続けるつもりだったね。でも日本にホームステイして考えが変わった。チアリーディングはどこでもできる。ミーは日本が大好き。それなら日本でチアリーディングやる。見事な三段論法ですね。三段論法？それは何かの技か？技ではありません。すみません、変な例えをしてしまって。今の発言は忘れてください。せっかく知らない言葉聞いた。覚えられなくて残念ね。ナオミさんのチアリーディングに対する思いが今のお話で少し分かったような気がします。メグ、分かってくれたか？ありがとう。先ほどの話にもありましたが、ナオミさんはどうしてそんなに日本が好きなんですか？おう、よくぞ聞いてくれたね。日本、とても素晴らしい国です。アメージング、ファンタスティック。ミーのおじさんが日本に何度も行くことがあった。日本のお土産、いつも買ってきてくれた。日本の話、たくさんしてくれた。富士山、桜、スカイツリー、お寺、大仏、鎌倉、タリクラ、芸者、忍者、寿司、ラーメン、アニメ、秋葉原、どれも全部夢のようだった。写真もたくさん見せてくれた。ミーも自分の目で見たいと思った。そしておじさんがいつも一番最後に言うこと、日本で一番素晴らしいのは日本人。礼儀正しい、親切、よく働く、我慢する、時間守る。世界のどこにもこんな民族はいないとおじさんは言ったね。だからミーは日本にホームステイ決めた。おじさんの言ったこと嘘じゃなかった。全部本当だった。だからミーは日本の高校に通うことを決めた。そして今があるんですね。その通りです。とてもよくわかりました。でも日本に来て残念に思ったこともあるのではないですか？あります。日本人はどうしてシャイか？日本人はみんな一緒がいいか？ミーにはちょっとわかりません。もっと自分をアピールするね。確かに日本人はそういうところがありますが、では外国にはそういう人はいないんですか？アメリカにもシャイな人はいる。一緒がいい人もいる。でもそういう人はとても少ない。マイノリティ。そうなんですね。でも外国にもそういう人がいると聞いてなんだかホッとしました。ああ、
これもみんな一緒になりますね。すみません、私も日本人なんです。大丈夫、メグはみんな一緒と違う。ありがとうございます。それでは次の質問に移らせていただきます。ナオミさんは随分日本語がお上手ですが、言葉やコミュニケーションの問題で困ったことなどありませんでしたか？ミーはフロリダにいた頃から日本語の勉強してた。だから日本に来た時ほとんど日本語問題なかった。でも字は苦手。漢字、ひらがな、カタカナ、覚えるもの多すぎる。日本人はどうやって3つを使い分けるか、ミーにはそれがわからない。早く字もちゃんと使えるようになりたいね。質問は以上となります。ナオミさん、ありがとうございました。最後にスナップを取らせてもらっていいですか？オッケー、一枚5ドルです。え、ドルですか？あなちドル持ってる？そうですよね、助かります。目線上げるね。それからミーのことはナオミでいい。写真ミーも欲しい。アドレス教える、ヒューが送る。いいか？最後にミーから一言あるね。いいですよ、どうぞ。はい、ヒュメコンの皆さん、みんなチアリーディング部へカモン。サンダースはみんなを待ってます。ゴーサンダース、ゴーサンダース。ありがとうございました。
何のことかしら。何？
悪いけど、しばらく待ってちょうだい。おい、転校生。こっちこっち。いや、ブッチャーがさ。ダメだよ、シゲちゃん。いいだろ、別に減るもんじゃなし。減るとか減らないとかいう問題じゃないし、そもそも内緒にするって約束で教えたんだから、他の人に言うのはルール違反じゃないか。何？ルール違反だって？そいつは見逃せねえな。しげちゃん、自分のことだよ。ならしゃあないわな。諦めろ、ブッチャー。おかしい。その理屈は絶対におかしい。おう、悪い悪い。実はこのブッチャーがだな。おわどうしたの？何があったの？別に。何よ、理由もなくあんな大声出したわけ？バッカじゃないの？許してやってくれ、兵道。こいつのアイデンティティの危機だったんだ。意味わかんない。やっぱキモいわ、フチや。シゲちゃんのせいでまた女子に悪口言われた。今のは俺のせいじゃねえだろう。自業自得だって。原因はシゲちゃんだ。おいいや、そうやってどんどん元をたどると、最後には生まれてきてごめんなさいってことになるんだ。だからやめとけ。ごまかされないぞ。しげちゃんは時々そういうへりくつを言うんだ。俺だって伊達に何年も付き合ってないよ。その辺にしとけ、ぶっちゃ。転校生が置いてきぼりでかわいそうだろ。それも決めんだ。落ち着いてもいいけど、しげちゃんの話は聞いちゃダメだ。おだから、それがセコいってんだよ、ブッチャ。セコくて結構セコトシヒコ。誰それ？そうなの？聞いたことねえな。いつの時代の人だよ。昭和万歳。ブッチャ、てめえ平成生まれディスってんのか？ゆとりはしねえ。いや、正確にはゆとりって俺らの上だろ。そいつらのせいでこっちまでとばっちりだよ。まったくふざけんなって話だよ。完全に同意。悪かったな、転校生。反省、謝罪。なんだよ、何でも言ってみな。聞くだけならただだろ。おお、そうか、ついにその時が来たか。
お前がそう言ってくれるのを待っていたってことだよ。作戦成功。そうだな、お前の名前はたった今からこれだ。来たこれ。よし決まりだ。これで俺たち3人は改めてマブダチってことで、これからブッチャーの秘密を共有してやる。ちょ、シゲちゃん黙れ。いいか、これは遊びじゃねえんだ。俺とお前らとは心を一つにしなきゃならねえ。だから隠し事はなしだ。いいなブッチャー。それとこれとは。ブッチャー、他の人には言わないでよ。よし、いいか、よく聞けよ。ブッチャーがな、こいつこんなルックスのくせにだよ、 2A のハーフのことが好きなんだってよ。うわー、屈辱。チアリーディング部のナオミ・サンダースだ。ちょっと待って、俺のナオミちゃんを呼び捨てとかどういうこと。彼女のことをもう知ってたのか。ナオミタンと直接話をしたのか。そこ最重要ポイントだ。お、恨み話されおくべきか。落ち着けブッチャー。でどうだった彼女。その程度俺だって一目で見抜いてたぜ。おいブッチャー、いちいち競争意識むき出しにすんなよ。ちっちゃい男は嫌われるぞ。大丈夫だ、問題ない。俺は常に100キロオーバーだ。体重じゃねえよ。知り合いどころか未来の夫婦なんだぜ。ブッチャー、それは妄想だ。近いうちにあるんだぜ。それはもう間違いない事実であり、決定された未来であると言えよう。とにかくだな、ブッチャーはそのナオミにぞっこんってわけだ。だから俺たちで応援してやろうぜ。俺は別にそんな手助けは無用だが、君たちがそう言うなら、せっかくの行為を無にするつもりはないんだぜ。うん、ま、長い目で見てやろうぜ。大丈夫だ、問題ない。よっしゃ、じゃあ帰ろうぜ、お前ら。アクセプト。そう来なくっちゃな。俺たちマブダチトリオの集団下校だぜ。
ちょっと。